三日のドンピシャです。ゴッドゴッドオブ、うん、やっていきたいと思います。前回ですね、こちらまでやってまいりましたよと。なんかね、フックで釣り上げられてたら途中にドラゴンがやってまいりまして、ここにやってきたと。で、このなんか光る玉で、壊せるようになったって感じかな。うん、その続きからでございますよと。行きましょう。一応ね、この玉も持って先に進んでいこうかな。あ、向こうにあるじゃない。また行きましょう。ドラゴンと戦ったんだ。目を狙ってたけどぐらついてダメだった。ここに住んでるのかな。巨人たちがいなくなった理由、もしかしたらドラゴンのせいかもね。ここは空気が薄くなっている。質問はいい。息を整える。あ、そっか。なるほどな。まあ、山の上の方まで来ましたからね。さすがにね、空気も薄くなってきてるし、しかも洞窟の中だしね。息子が心配になってますね。じゃあこれを取ってまた投げるんだね。よし。あっ、じゃあちょっと持っていこうか一応ね。でもひょっとするとなんかアクションすると落としちゃうのかな、これ。そんなこともないかな。まあ、とりあえず先に進んでみましょう。ん、あっ、シンドリ聞こえた。シンドリが叫んでる。シンドリが叫んでるぞ。シンドリがピンチなのでは。あっ、うわっ、待て、やばいやばい。シンドリだ。あんな大きいの倒せる？不意をつくことができれば。マジ？僕が気をそらせ。何をしている。シンドリを助ける。かっちょいいな。右へ行け。矢をつまり合図を待て。ありがとう。ちょっとにやけたな。あれ、すごい勇気ある子だな。いや、もともと勇気はあるんだけどさ、すげえ成長しましたね。大丈夫か。おーだ、おー、間一発合流しよった。そして、あ、じゃあ俺がこちら側に移動するんですね。あ、ここか。よし、行ったれ。かっちょいい。おー、いりませーの。そして合流。一回ゴールしようの、大丈夫？お、父ちゃんかっこいい。すげーぜ父ちゃん。え、何？あ、なるほど。あ、これで下を切りつけて、下を切りつけて、うら、どうじゃ。ヘビアタック。お、今度上顎、ほら、上顎じゃ。すげー。父ちゃんやばすぎるよ。あ、マジ？もうなんてかっこいい父ちゃんなんだ。なんだ？え、マジか。戦うのか。わ、わわわわわわわ。危ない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 。あ、なんか、あぶ。あ、これ投げつけんの？なるほど。ちょっと待って。うわー、すごいよ。これは、あの辺か？あ、いや、ダメだな。なんか、お、なんかうまくいった。あいつが電撃を吐くときにあれか、合わせんのかな、もしかしたら。ここか。おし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 。バカ、いった、バカめ。これは、よしよしよし。うん、んーだー。あ、どうじゃ、痛い。聞いたろ。あ、待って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 、やばいやばい、ラオシャンロンみたいになってた。ほら、何？あ、いった、痛い。またなんかすんのかな、これかな。ほら、あ、危ねえ。なんだ、あ、殴れる、やった。おいおい、え、それ、よいしょ。あ、避けるね。ガードできんのかな。
すげえでかい。あ、ガードする。なるほど、爪の攻撃を回避する。 OK、 了解だよ。ほら、うい、おー、痛い、食われた。それは、弱い、座れーの衝撃か。よっしゃよっしゃ。どうなの、聞いただろう。おい、それは電撃だ。うおー、危ない。バカめ、聞くかい。ちょっとガードしといて。また、よし、やめ。あー、すげえ迫力。いや、最高だね。やっぱ大きいボスってのは男心をくすぐるよね。最高だよ、楽しい。え、ここからなんか、あ、これあれか、この電撃に合わせてあれだ。俺見とれてたけど、これ投げるんだ。やべやべ、男心くすぐるよねとか言ってたけど、投げるんですわ。任せろ。今やったぜ。気づくのちょっと遅れちゃったぜ。待ってくれ。よし、はっ。あー、ちょっと外れちゃった。痛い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 。任せて、ここだ。よっしゃー、ズドーン。よいしょ、ほいほい、よいしょ。間違えた間違えた、俺がやりたいこと違った。今ルーンを使いたかった。うわ、痛い。ほほほ、怖いよ、すごいよ。さあ、これはまた衝撃よ、余計の。よし、よいしょよいしょよいしょ、いいですよ。これが、あ、もうよし、任せろ。さあ来い。はい、ダーン。いいよ、あと2発ぐらい、3回ぐらいの法則あるからね。あ、2回、よっしゃー。からの、あ、ちょっと待って、バカバカ、おりゃー。どうだい、聞いただろう。逃げた逃げた逃げた、いや逃げてないのか。はっ、まずい、危ねえ、よう避けた。おい、敵か。はい、お、考えがある。何、合図で爪を下ろせるように準備しておけ。でも仕組みがわからないよ。仕組みなどいい、準備しろ。クレイトス、やっぱり戦闘のプロ。瞬時に思いつくだなんて、悟空並みの速さだったよ、すごい。何、合図ってどう来るの。あっ、殴ればいいのかな、とりあえず。よいしょ、はいはい、痛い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 、怖っ。回復と、あ、あ、あ、よいしょよいしょ、よしよしよし、バカめバカめ、来た。怖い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 、すごいすごい、さっきとパターンが違う。待て待て、いいぞ、もう一回やれや。おら、はい、どうも。おー、怖っ、おー、すごい。よし、さあ来いよ。おら、ドーン、行ったれ。そろそろか、まだか。うっ、うん、うん、うん。あ、なんか出た、なんか出た。よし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 、ほう、かっこいい。え、あ、なるほど、マジで。父ちゃんやばすぎ。うおー、すげー。うお、あー、ちょっと鳥肌立っちゃった。クソかっこいい、クソかっこいい。いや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 、すごい、本当に倒せた。
ちょっとちょっと、ドラゴンを倒すなんて何百年ぶりですよ。ウィルムの大討伐以来だ。そんなことをこの私のためにしてくれた。勘違いするな。単にドラゴンが邪魔だっただけだ。それでも私を助けてくれた。だからお礼をさせてください。これは宿り木の矢ですよ。ヘイムダルより使えるしバランスもいい。ありがとう。あ、なるほど。それでは、これじゃない、ブロックに合いました。うん、君は焼きが回ったって。あとわがままで違う。武器は性能より見た目派で違う。何をしても自信過剰で違う。堅物で神経質。そんなところでしょ。でももうブロックには汚い。お前と遊んでいる暇はない。いや、ちょっとお待ちください。ああ、そうだそうだ、いい考えがあります。なんだ。あのドラゴンの牙を使いましょう。マジ？お、ハラーズリール、信じられない、父上がドラゴンを倒した。あんな風に戦ってる父上を初めて見た。父上がすごく強いのを知ってたけど、あんな大きい相手も倒しちゃったなんて。ドラゴンはハラーズリールっていう名前だった。恐怖っていう意味、名前そのままのドラゴンだったな。凶暴で怖い顔で口から稲妻を吐き出す。父上がユグドラシルの樹液の結晶を見つけてハラーズリールを気絶させられたのがついてたね。それから大きな結晶を喉に突き刺したんだ。大きな爆発が起きてドラゴンが倒れた。ドキドキしてまだ震えが止まらないけど、父上はまるで何にも感じなかったように平気な顔してる。父上が恐怖を感じることなんてあるのかな。いや、父ちゃんやばすぎたな今回本当に。いや俺もね、この子と全く同じ気持ちかもしれない。いや強いのは知ってたけど、こんなになのっていうレベルのやつね。いや父ちゃんかっこよかったマジで。最後の見た、あれ。お、ダウン。ちょっと可愛いな。そこを握っては、ああ、もう構いません。よし。お前汚いな。ああ、汚らしい。まあ確かにちょっと汚そうだね。ひどい匂い。完璧、それでいいです。やった、もっと取りゃいいのにな、せっかくなら。取ろうぜ、もっと。もう、モンハンじゃねえんだからさ、もうちょっと取ろうよ。よし、地図を更新しました。今どこなんでしょうね、これは。ミズガルズの、右下の方だ、結構。なるほど、この辺にいるんですね。オッケー。何作れるんだろう。牙をかざしていただければ結構です。それをあの弓のつるに沿って動かしてみてください。なるほど、お願いしますよ。アトレウス、弓を。往復させてください。なるほど、ゆっくりですよ。すげえ。雷の矢だ。これで砕ける結晶を入れば世界中の樹液を壊せる。わあ、素晴らしい、素晴らしいね。うわ、かっこいい。あ、これでご満足ですか。いや、ご満足ですよ、だいぶ。なんと説明したら、鶴に特殊な波動を加えました。あの世界中の樹液をそれで打ったら。なるほど、自分でやり方を見つけました。ただ、いや、いいです。自分の作品の美しさや芸術性を説明しようとしたわけじゃないんです。いえ、ほんと。助けになれば。うん。面白いなぁ。なるほど、なるほど。へぇ、これで切り替えられるんだ。リオスタ。リオスタ。別に、いやぁ、いくらでも打てるんだもんね。素晴らしい、ありがとう。マジはどこで勉強したんですか。ブロックと分かれてから、バナヘイムで学んだんです。視野が広がりましたよ。成長には新たな刺激が必要になるものですから、ブロックと分かれたのもそれが理由です。兄は自分のやり方にこだわりすぎて抜け出せなかった。確かに武器作りは極めましたが、
変わることも人生です。適応して進歩しないと朽ち果ててしまう。それは不潔です。わかった、また今度ね。断ち切り方よ。ああ、それから頂上の近くでは特に気をつけて。オーディンが何かを守ってるようです。なるほど。アース親族を敵に回したくはないでしょ。僕たちが。なるほど、何かいるんだな。それでは早速リバイアさんのアップグレード来たー。そうだ、これがアップグレードできるんだった。先にしちゃおう。いやー、うわ、だいぶ筋力増し増し。あ、そしてスキルが増えますね。触らせない方がいいと思いますけれど、触らせるなら鉄をもっと鍛えるよう伝えて。どうもあの人は大雑把ね。なるほど、すげー。いや、どんどん楽しくなってくな、このゲーム。アップグレード結構できそうだね。どれどれ。あ、気力の肩当てができるよってこと。あ、いや、こっちもできるね。金属の肩当てか。下半身、うろこ状のとかはもういらないから売ろう。今んとこ金属でこの筋力アップ。あれあれ、ちょっとしてんのがかなりいいから。まあちょっとあれだね、装備整えよう。売ったりもします。はい、一応装備はね、整えましたよと。防具をアップグレードしたら、呪力砲がもう一個増えたんで、まあそこに、いつもの、なんだこの外してたんだけど、この、走ると、そう、これ、ひるまなくなるやつ、いつものやつをつけて、あと、斧投げとね、うん。で、あれだ、スキル。スキルですね。これ増えたのかな。まだ5000しかないか。何ができるようになった？ほう。素手の状態で照準しながら R1 でリバイアさん呼び物しながら強力な回転攻撃を放つ。ほう、そんなのがあるのか。あとは指定箇所を5つに増加。あ、キラーシーカーね。これやってねー、全然。これ使ってねー。強投げしちゃうよね。ダブルトルネード。あー、構えを切り替えるってのがあんまり使えてないかもな。リバイアさんで攻撃後に動きを止め、うん、構えを切り替える。その状態からアリチに投げ払い攻撃を放つ。うん、これもそうか、そういう感じだ。あー、悩ましいね、これね。非常にね。どうしようかな。アトレースもあるな、なんか。あ、これいいじゃない。なんか、この辺の。痺れの持続時間を延長。髪の毛の電撃。あ、この辺あげようかな。うん。アトレースの攻撃って結構いいんだよね。よし。この辺あげちゃおう。てかもう、安っ。安いわ。はいはい。あ、いいね。もうこの辺、強化しちゃいましょう。魅力的。だいぶこっちの方が魅力的。で、あとなんか、素手の状態で照準しながら1。8つ。このキラーシーカーをちょっと使ってみようか。ね。ちゃんと。もっとまとめていた場合ね。そうしましょう。よっしゃ。では、進んでいきましょうじゃありませんか。もうちょっと取ればいいのにな、本当に。あれで防具ぐらい作れるだろう。鹿を買ったのがついこの前のことみたい。それから闇のエルフ、トロール、オーガニー、ドラゴンも倒した。もう負ける気しないね。断固たる決意と鍛錬があったからだ。強さに対する重りは捨てろ。それは分かってるけど、ただ強いっていいなって、でしょ。ああ、そうだな。いいね。いや、マジで強えわ。あ、ちょっとあれつ、いやー、数少ないか。でもこれで、あれ、なんか全然違うとこ向いちゃう。おっ、あー、今のはできてないな。こいつなんか動きは早えな。よいしょ、ちょっと怖え。おい、どうなの。よっ、はい、うん。あ、なんかグーいたん。ナイトメアってだけでも、あ、こいつか。まあこれはいいや。はて、スルーマスルーマしてます。
これを動かす？動かしいの？動かん。あの根に使えそうな結晶どっかにないかな。なるほどね。あの根に使え、あ、こっち側から撃てってことか。あったね。あったね。そうか。任したぜ。でれー。これ気に入っちゃった。でも変なの、全部吹き飛ばなかった。なるほど。これで、あげーの。この結晶撃ったのに、また光ってる。よし、行け。だー。壊れないんだね、この結晶。おーっていって、行ってしまった。注意して。ほら。よし。バカめが。送りなんかある。イエーイ。またなんか追加された。ナイトメアって仲間の敵に取り付いて強くすることしか考えてないみたい。へえ、そうなんだ。そういうナイトメアもいるんだ。乾杯。やったぜ。おや、こちら側も気になる。こちら側も気になる。なんだろう、いずれ来るんだろうか。来そうだね。なるほど、この辺なんかできないんだ。オッケー、行ってみましょうか。ほっよっよっこらせーよっこらせーよっこらせー。どれどれ、おっと矢を切るか。ああ、なるほど、そうか。これでね、照らしてね。おっ、おい、あいつ待って、ナイト目、ナイト目は先にやんないと取り付くんだろ。ほら、やった、やれた。あ、いった、来いよ。ふっ、バカめ。だあ、いった。ちょ待って、数が多い。どうしたの、ドーンドーン、危ない。おら、どうじゃ。その素早いのもできるから、俺は。おら、どうじゃ。はい、なるほど、敵もちょっと強くなってきたな。ちょっと困惑したよ。よしよしよし。ここに進み、進んで大丈夫だよね。おやおや、あ、敵だらけだ。よし、こここそ C か。これさ、どうやってなんか、あ、なるほど、ついてるついてるついてる。行くぞ、ほら。おーおー、強い強いわ、これ思った以上に強かった。あー、なるほど、いいね。あ、あれ、なんかいる。危な、あと少し。バカめ、リアスタリアスタ、これ雷、ほら、ほいほい、よいしょ、ドン。おお、いいね。おお、かっこいい。お、出たな、ルーンの宝箱。欲しい欲しい、これは欲しいですよ。グイタ、シャドウに似てるけど氷にありみたいな魔法を放つ。ああ、なるほどね。ここに打ち込みそうだな。ん？あ、なるほど、これはそのままなんかやるのか。こう投げればいいの。あ、投げて、かしこー。あれ、ダメだ、引っかかっちゃった。はあ、なるほどなるほどなるほど、すげえ、最高に楽しい。やばいな、やばい考えを持ってるな。さあ、いいものが入ってるかも。せやな、どこだろう。ちょっと待って、集中するんだ、集中集中。あ、当たってねえわ。よいしょ、あいて、あいて、構わないさ。ほら、どうじゃ、ほら、ん、まだいるだろう。よし、バカめ、よいしょっと。さあ、
ちょっと文字を探したいですね。ルーン文字どこにありますかね。この辺にはない？あ、これをとりあえずまずは。あ、これ向こうから持ってこないとダメか。この辺打ってもダメだもんね。よし、じゃあ持ってこよう。あ、これはなんだ。あ、なるほど。ちょっと待って、ちょっと待ってくれ。上に行けるんだ。すげえ作りだ。よいしょ、ガチャリーン。あ、ここも行ける。ちょっと待って、ここ行こう。よし、はい、ダーン。危ねえ、見逃すとこだった。上には何も、あー、あったー、ここにある。ふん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 。よし、おい、こっちだ。また会ったぞ。前に母上が僕に話そうとしたけど、まだ小さかった。脇から出てるのって巨人？刺してるのってオーディンかな。追加されたよと。この次のやつだね。何かな。ダダダン、ユミル。これは不思議なやつだ。始祖の巨人ユミル。いろんなものがこの巨人から生まれたみたい。他の巨人もそうだし、風、木々、太陽まで。ユミルからなら虫からドワーフだって生まれたかも。でもオーディンに殺されちゃった。一体どっから来たんだろう。知らん。よし、もっと戻ったら何かあるとかない？なんもないね。よっしゃ、一個は発見したから、じゃああとは上なんじゃないか多分。あとここね、まず。よいしょー、からのドーン、ベーン。なんかちらついたけど、あれは違うか。おい、これじゃあちょっと読ませよう。はい。あ、そういうことなんだ。なに、なにさ。ダダン。長く無慈悲な戦争、バン神族のネルトゥス、トールの息子マグニとモージに殺され、ここにボス。この長き戦いの無慈悲さをヨトゥンたちは語る。予言によればアース神族もバン神族も勝利することはない。だがこの戦いが終わるとき、水ガラスに何が残ってるというのか。巨人たちは平和を求めていたんだ。テュールが好きだったのもそういうわけだね。なるほど、そういうことですか。じゃあ上行ってみますか。よし、ぐーりぐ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 り、ピッ。よし、これで上に上がれますよと。そしてここにあるのは、おう、宝箱。スイージ、おお、初めてのパターン。ドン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 。よーし、このパターン初めてだったな。あ、ちょっと落ちた落ちた。あ、落ちた落ちた、危ねえ。刻まれた、なんだこれ、読めねえや。なんか読めねえの取った。よし、あと一つ。どこにあるよ。あ、てっきりこちら側に二つあるかなと思ったんだけど、そんなことなかったか。あと一個はどこですの。ん？そんな難しいとこにはなさそうな気がするんだけどな。どこだろう。ここはもうじゃあとりあえずはないかな。あ、結構降りれちゃうんだ。最初の C がないんだな。うん、あれ、あの宝箱なんだ。あれはなんだ。え、ちょっと気になりますね。あれは取りこぼしなのか、それともちょっと気になるな。あー、これ取りこぼしだ。危ねえ。
やったー、よう見つけたわ。あぶねえ。よし、取りこぼしだ。あぶねえ。あんなところからよく見えたわ。ラッキーボーイ。何ですか？テューレの復讐、ノーマルのアタック、敵一体に回転する斧を投げて攻撃して敵を地面に叩きつける。お、すごっ、すごっ。俺今なんだっけ、変えてみましょう。かっこいい、これにします。ちょっとかっこいいから。よし、ちょっと C を探しましょう。 C を、まあ最初の文字だから多分普通に見逃してるだけだと思うんだけどな。近場に割とありそうな。ほらー、ある。全然ある。ここな、全然見えてなかったな。よし、オッケー、見つかるもの。ピッ、リンゴか。よーし、3個のうち2個、残り1個ですね。また伸びちゃうぞ。いいですね。これ一応持ってこうか。持ってって先に進んでみましょう。よーし、いくびし。あー、結局ここで落とすんだ。よいしょ、よいしょ。もうすぐだよ。お、もうすぐかい。こうじゃないか。お、よいしょー。おー、山頂。山頂すぐそこだ。もうついちゃったじゃないですか。あれ、戦いで紐が切れたんだ。押さえとくから。なるほど。待て、その矢筒では攻撃が遅れる。放置しておけば己の命に関わるぞ。ひとまずこれでどうだ。はい、うん、行け。なんだよこのシーン、すごい、優しい。気をつけ。何、もう丸くなっちゃったな。おい、まん丸だよ。どうなってんだよおい。やっぱりクレイトスも変わっていくんだな。息子とちゃんと向き合えるようになっていってるね。素晴らしい、いいじゃないですか。お、敵だなおい。あれ、あ、あれちょっと使ってみたい。待って、これじゃない、これもいいんだけど、これもいいんですが、これどうなの。おお、あ、まあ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 、悪くない悪くない。あ、こいつ硬っ。あれ、よしよしよしよいよい、よいしょー。どうなのこいつは。よいしょ、あい、違う、俺がやりたかったことで、いった、バカめ。よいしょー、よいしょ、はいはい。おい、こいつ硬えな。待てよ、いい一撃だ、いい一撃だ。よいしょ、本気出しちゃうから、どうなの。はい、ナイス。あ、まだ、おお、いるね、おい、来なさいよ。でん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 、あれ、できない、できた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 。いけ、ちゃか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 ちゃ。ちょっとドキドキしちゃうな、おい。なんだあれは。あー、これは、無理か。あ、そこから登れそう。あ、なんか今、しんどりっぽい声が聞こえたな。取るから、こっちも。あれ？これは、何もできないのか。もうちょっとこっち持ってない。マジでここまた来んの。本当？
そういうの多いな。ここもなんかあるけど。あ、今の声聞こえたよね。ああ、静かに。シンドリじゃない。あ、この声、家に来たあの男じゃない？殺したんじゃん。シッ、今回は子供いるのか。トールの息子たちが訪ねてくるとは、よっぽどの用があると見受けるが、時にあんたらはまだ父ちゃんの顔色を伺っとるのか。入れ墨の男、足跡を見ると子供を連れてる。奴らはどこへ？なぜわしに聞く？この世で最も賢いのだろう。あの世もみんな含めてじゃがの。教えれば助けてやるぞ。オーディンと掛け合ってやる。奴らはどこにいる？バルドルよ、お前の父はどうあってもわしを自由にはしない。よって取引はしない。じゃからお前は黙って、その役立たずのろくでなしどもを連れてここからさっさと消えてくれ。あ、素直。誰の目もない時に残った目もえぐってやる。怖っ。忘れるなよ。見ていいか。怖っ。楽しみにしておけ。目えぐるだってよ。ん？オーディンの息子がバルドルっていうあの謎の男なのか。バルドル、アース神族の一人、オーディンの息子でトールの兄弟。いきなり家に来て自由に倒されたと思ってた。バルドルは痛みを感じることがないみたい。二人の老いた僕たちを追ってるみたいだけど、なんで追われてるのかこっちが聞きたいよ。はあ、オーディンの息子。なるほどね。ふむふむふむ。この神のさあ、神々たち、何の神がいるのかっていうのがちょっと分からないんだよな。俺その辺知らないから、神話を全然知らないから。これ知ってたら相当面白いだろうな。クレイトスもあれでしょ、神だよね。で、神を殺してきた人だよね。なんか復讐かなんかで殺してきた人だよね。チトーちゃんが神で、その、噂をすればなんとやらじゃな。子供を連れて旅する入れ墨の男。周りに誰もいないか確かめろ。もうどっかに行ったよ。いいからやれ。神だと伝えとらんな。伝えるつもりもない。ああ、お前は。わしか。わしは九つの世界で生きるものすべてに精通しとる案内人じゃ。世界を熟知し、すべての言葉を話し、あらゆる顛末を知る者、人はわしをミーミル、地の巨人と呼ぶ。わしに答えられぬことなどありゃせんぞ。見てくれがやばいな。なぜオーディンの息子が追ってくる？まあ、わしの知識にも抜けがあっての。オーディンに捕らえられてからもう109回目の冬じゃ。じゃが安心せえ、じきにわかる。すぐにとはいかんじゃろ。ひねり答えられなかったな。僕の言った通り、誰もいなかった。これの母親が死んだ。そして遺灰は九つの世界で一番高い山から撒いてほしいって。ほう、残念じゃが、それはここではないぞ。最高峰はこのミズガルズではなく、ヨトゥンヘイム、巨人の世界にある。そんな、嘘。まさかそんなはずはない。いや、そんなはずはない。これ見ろ。ここまでの苦労は。これがヨトゥンヘイムへと通じる最後の橋じゃ。見えるか、あの天を切り裂く指のような山のてっぺんが最も高い頂じゃ。ここではない。なぬ、あの橋を使えないの？ビフレストもあるし。巨人たちは最後に残したこの橋を秘密のルーンで封印してしもうた。あら、そのルーンを知っておるのも巨人だけじゃ。でも巨人はもうミズガルズにはいない。さよう。ただ今日はどうやら摩訶不思議な運命に導かれているようじゃ。良いか、ヨトゥンヘイムへ案内できるのはこの世でただ一人。運がいいの、わしの予定は相手。なるほど。でもお前動けないのでは。ヨトゥンヘイムに行くよね。お前さんたちにしてみればそうするしかなかろう。不死身の男が追って来られない唯一の場所。あ、それはいいですね。行くには。やった。この首を切り落とせ。何？オーディンは
たとえトールの土をもってしてもこの束縛を解けるようにしておる。しかし体などいらんだろう。じゃから呪術でわしの首をよみがえらせることができるものを探せ。呪術、森の魔女なら使えるはずだ。やってみる価値はありそうじゃな。失敗すればお前は死ぬぞ。拷問されとる毎日な。まあもう相当な。オーディンが直接手を下しておる。恐ろしい拷問を考えては毎日それを試す。わしはとうに死んでおる。オーディンやばいな。いいだろう。僕は向こうに行ってる。マジでか。いいか、失敗した時のために言っておこう。あの子、早く血筋を伝えてやらんと手遅れになるぞ。お前さんは恨まれ、あの子を一生失いかねん。私の全てを伝える必要はない。そうか、息子より己の秘密の方が大事か。お前の首を切り落とす。はいよ。うわー、うえー、おじいちゃん、それどうやって持ってくの？なんかクルクルしてるな、なんかクルクルしてる。あマジか。ヌーヘイムへ行くんだ。ずっと誰も行けなかった巨人の世界。それって本当？都合が悪い。マジか。なんだろうね。そこかけちゃうんだ。そうですか。おじいちゃん、これ乳首、これ乳首もうなくなってない？これ乳首かな、ここにあんの。すげえな。拷問、これだけでも拷問なのに、そこからさらに思いついたことをやられるってやばいな、オーディンって。はあ、ちょっとやっぱ背景をどんどん知りたくなるね。でこいつクレイトスもう神で、父ちゃんを自分の父親をなんかね、確かね、ゼウスっていうのが父じゃなかったかな。で殺してるんじゃなかった？いやちょっと間違ってたら申し訳ないんだけど、全然知らないからさ、その辺の話。いや知ってたらやっぱもっとね楽しめるだろうな。今からでも遅くないかもしれない。なんかよね、その調べたら出てくるかもしれないな、今までの話とか。その北欧神話ですか。あ、これなんだろう、調べられるね。ヨトンヘイムの橋、これまで見てきた扉に似てる。ミーミルが教えてくれるよね。なるほどな。生き返ったらだけど。そうか、これでじゃあ魔女の場所に行くわけですね。そうか、これちょっといろいろ気になるね。このクレイトスの秘密も全部知りたいしね、息子との関係。いやー、これちょっと楽しみですね。あ、また、宝箱、宝箱があるじゃないですか。ズベッ。いいねこの開け方、やっぱり。さあ何でしょう。ダラリン、忍耐のシンボル。よしと、じゃあキリが良さそうなのでここで終わっておきましょうかね。うん、それでは次回か、次回はここから進めていきましょう。それではご視聴ありがとうございました。またどうぞよろしくお願いします。失礼します。